人生に解放の瞬間を、コメスクニコのミュージカルインザライフ。夢は自分で作り出せ、誰もそんなこと教えてくれないけど、1週間ぶりです。お元気ですか？コメスクニコです。本日は11月28日の28日のミュージカルインザライフですね。もうこれ、まあ、撮ってるのが11月10日の水曜日なんですけど、もう一気に寒くなって、今日一応長袖をつけてきたんですけど、ちょっと間違ったかなみたいな、もっと厚着した方が良かったかなって思いつつあります。だからもうね、また新型コロナウイルスが蔓延、再なんていうの、もうラッシュじゃなくて再蔓延みたいななったらちょっと怖いなと思うんですけど、まあ手洗いうがいマスクをちゃんとやって、もう皆様も予防をしていきましょう。で、頑張って乗り切っていきましょう。それでは、コメスクニコのミュージカルインザライフ、本日も約30分間どうぞお付き合いください。コメスクニコのミュージカルインザライフ。この番組はミュージカルという芝居、歌、ダンスが融合した総合舞台芸術について、沖縄で役者として活動するパーソナリティ、コメスクニコが紹介、発信していく番組です。改めましてこんばんは、コメスクニコです。宵の訪れを惜しむ日曜日の夜、皆様いかがお過ごしでしょうか。ということで、本日は11月28日日曜日のミュージカルインザライフですね。もう私これ11月の10日、ちょうど上旬の終わり頃に撮ってるんですけど、もう実は昨日ちゃんと毛布とか結構厚くして眠ったはずなのに寝れないみたいな、寒いってなっちゃって、もう1時前くらいから夜な夜な家にあった湯たんぽを作りましたよね。でも、もう足が冷えすぎて寝れなかったので、もうこれこの後1時間くらい動画とか見てもいいかなとか、頑張って寝れるようにしようかなって思ったんですけど、無理って思ってもう夜な夜な湯たんぽを作り、でもうその時、昨日ちょうど宮野守さんの何だったっけ、ファンクラブイベントみたいなのを、ちょうど私も配信のチケットを買ったんですけど、全然時間がなくて土日見れなかったので、もう本当にそのお湯を沸かしてる13分とかそのくらいの間を見て満足して、よし寝ようって思ったんですよ。で、まあなんとか寝れたんですけど、もう朝がなぜか腰が寒いみたいな、体はまだ平気だったんですけど、なんで腰が寒いんだって思いながら考えたら、腰ってちょうど上着と下のズボンとかの分岐点なので、結構ね、なんて言うんだろう、出ちゃうんですよね、寝返りをして、もうペラって服がめくれちゃったりするので、結局腰が寒いなみたいななるなって思って、もっと厚着しようって思ってました。なんなら腹巻き欲しいなみたいな思いましたね。まあそんなことはさておいて、
でも本当にこれで11月が、まあ、いつもよりはゆっくりだったんですけど、もう11月でこの寒さだったら1月2月ってどうなるんだろうってちょっと思いますね。生きていけるかなみたいな、生きてはいけると思うんですけど、もう毎日寒いって言いながら起きるのかなと思って、あでも昨日湯たんぽ作ったおかげで寝不足とかほとんどなく、多分熟睡して起きることができました。それだけは本当に良かったなと思って、だから本当にうちなぜか暖房をつけないんですよ。でもまあ家族が暖房嫌いっていうのもあるんですけど、それで自分の部屋に行った時はつけようかなと思うんですけど、乾燥が結構激しくて、私小学校で働いているものですから、ちゃんと手洗いがしてよって言って自分も手を洗うので結構なあれなんですよね。肌が荒れちゃって、もうなんならひび割れるみたいなことがあるので、できるだけもう暖房はつけずにどうにかできないかなって思ったら結局着込むしかないみたいな、ね、そんなあれは私の寒さ事情はさておいて、ですね、実はもう今日11月28日オンエアされてるのが28日なので、情報解禁されてたらいいなと思うんですけど、実は12月の土曜日、第3土曜日かなくらいにスタジオパフォでみんなでラボの人たちで歌える機会があるかもしれなくてですね、っていうのも北谷町のサウンじゃないモッツっていうライブハウス、ちょっともうコロナが来る前はめっちゃもう毎週なんなら毎日ライブするアーティストがいるよみたいなところがあるんですけれども、もうコロナで一時期本当に閉店くらいにちょっと追い込まれて、でなんだっけ、キャンプファイヤーじゃなくて、そうあれをやってなんとか持ったっていうのもあるところがあるんですけど、で今はもう本当にそうだな、以前のように毎日はできなくなってるけど、それでも頑張ってイベントを打ち立てて、でそれによってアーティストも活動できてるっていう場所があるんですけど、美浜のデポアイランドらへん、アメリカンビレッジらへん、あちらへんにあるんですけど、そこで1年前くらいからかな、Can You Dream っていうイベントを打ち立てて1ヶ月に1回くらい出たい、この企画者の方がこの人たちを応援したいなっていうアーティストさんを出演させて、でもうみんなに広めて、この見る人が来たらまたいろんな人にそのアーティストさんたちを知ってもらってっていう企画が、じゃないイベントがあるんですけれども、そのイベントを企画しているのがモッツの代表の方と出口優子さん、オーバーカムの演出とかを何度かされに、オーバーカム2とオーバーカム3の演出を指定された演出の方がいらっしゃるんですけど、その方とそのモッツの代表の人が企画しているイベントなんですね。それに12月の Can You Dream に出れる かもっていう話が今ありまして、でどうしようかな、これ情報解禁されてなかったらどうしようかな。まあでもいかん、されてなかったらごめんなさいって謝ってきますっていうのがありまして、なので
まあ、せっかくなのでスタジオパフォーに話が来た、うん、お声かけいただいたっていうことでみんなで出ようっていう話になったんですよ。で話になって一旦 CM を挟んで後半でまた話そうと思います。78.0 FM 那覇。それでは後半に行きたいと思います。前半のそう話12月の Can You Dream っていう応援したいアーティストさんたちに出演してもらってでそのアーティストさんの活動を広めようみたいなイベントがチャタンのモズであるんですけれどとそれにスタジオパフォが出演できるっていうことになって今、まあ、11月10日なんですけれど今そのどんなものを歌おうかみたいなことに話になってます。で私も出たいなと思ったので、まあ、出たいですって言って、まあ、出れるかもしれないんですけどだからちょっとこのラジオ一旦12月で終了するのでお知らせできる出演イベントとしては最後になるかもしれないですね。その Can You Dream っていう、イベントに出れるかもしれないです。なのでまた来週出演できるっていうことになったらお話ししたいなと思います。でやっぱりクリスマスなので12月といえば12月といえばクリスマスっていうのがあるので、まあ、冬の歌とかクリスマスの歌を歌いたいねみたいな話になっていましてだから私も、まあ、何曲歌うかわからないんですけどそう何曲か歌えたらいいなと思います。だから多分ねなんかやっぱね年代が結構そうだな一番上の人が30中盤くらいで若い人は10代みたいななんなら高校生ですみたいなところまでで結構年齢幅が広いのでなんか本当にいろんな曲が出てきますよ。もうなんなら昭和平成本当に平成初頭の歌も出てくるみたいなことがあって。いろんな曲みんな知ってるなと思うんですけどだから最近の歌も、あればもう結構前の歌とかもあってだからどういう風に構成もどういう風にしようかなみたいな話になってます。やっぱりミュージカルソングもやっぱりミュージカルレッスンスタジオなので入れたいなっていうのもあるしでポップスも入れたいなっていうのもあるしクリスマスソングも入れたいなっていうのもあるしっていう感じで、まあ、いろんな多分曲を歌うと思うんですけれどもね、それ配信されるかどうかはわからないんですけどもしかしたらねもしかしたら配信されるかもしれないので最近のその Can You Dream っていうイベントはこの会場に行けない人やっぱり都合が悪くちょっと都合が悪くてとかなかなか行けなくてっていう人 のために配信もしているのでもし多分もしかしたら12月も配信されるかなと思うのでもう沖縄にいない
本当に県外在住の方とかにも、もしできれば聞いてほしいなとか思っています、個人的には。なので、そうですね、本当に沖縄の茶壇っていう場所で開催されるイベントですけど、配信だったらどこにいても、まあ極端に言えば外国に行っても世界の裏側にいても見れると思うので、ぜひぜひご興味を持っていただけましたら聞いてほしいなって思います。なので12月、今日が11月28日なので、あと3週くらいかな、あると思うので、もうギリギリまで告知していきたいと思いますので、皆様もしラジオを聞いていただけて、で興味持っていただけましたら、ぜひぜひ聞いてほしいなって思います。なのでフライヤーとかができたらまた持ってきて、こんなのやりますっていうのを見せるので、よろしくお願いしますっていう今日のメインの話でした。あら、お、ちょっと時間が待った、どうしようかな、何の話しようかな、あ、そうだ、今日ラジオに来る前、本当はちょっと先週一瞬だけお話しした宮野守さんの私が好きな声優さんのイベントの話しようかなと思ったんですけど、ちょっと土日がいかんせん忙しくてですね、で月曜日も忙しくて結局聞けず、昨日もなんかなんやかんやって見れず、でも最終手段、昨日の夜湯たんぽ作ったって話したじゃないですか、あの時に聞いて、で今日ここに FM 那覇に来る車の中で音声だけめっちゃでかくして、映像は見れない、もちろん運転中で見れないので音声でかくして聞いてたんですけど、まあなんていうのかな、すごくめっちゃ伸び伸びとふざけ、全力でふざけていましたね全力で真面目にふざけてて、あ、すごいなだからその、まあ、配信もされたイベントで、結構割と大きめな会場を使っていたんですけれども、もちろんこのご時世っていうのもあるので基本的に喋ったりはできないんですけど、それでもちょっと笑い声がドッて一瞬になるみたいなそういうのが、まあ、ちょこちょこあって、あ、楽しんだなみたいな楽しかったですね、聞いてて全力でこのなんか朗読劇みたいな話やってたんですけど、もう一言セリフごとにふざ、全力でふざけるみたいな思って、最終的に時間があって言われるっていうねっていうのもあって、やっぱこの人お笑い好きなんだなって改めて思った時間でした。で実はその映像、私が前回、もう前々回その前くらいで話していた待ち時間が1時間くらいあったんですよっていうのが、まあ、どこかの風に乗って届いたかはどうかは分かんないんですけど、それで1時間、まあ、今回あったんですよ。で今回はなんかちょっと違ってて、そう、最初流しっぱなしにしてたら毎回違う曲が流れていて、でその間にあるなんか皆さんこんにちはみたいな挨拶がないぞって思ったんですよ。それがなくて、もう何曲も全部違う曲を流してたので、あ、これはまさかと思って、多分1時間丸々違う曲で1時間経つぞって思ったので、もう私は
BGM にしたんですけど、他の作業カタカタってやりながら聞くみたいなやってたんですけど、っていうのやってるうちに多分1時間経つと思うんですけど、まあ火曜日忙しかったもんで、もう15分くらい聞けたのを、のあとの40分くらいを全部すっ飛ばしてこの湯たんぽを作ってる間にね、13分だけ本編を見て、でその続きをもうここに来る途中で聞き、でまだ最後まで見てないっていうね現状なんですよ。なのでまあ時間あるとは思うんですけど、ギリギリ1回しか今回は見れないかなとか思いながら見てます。そう、土曜日まで見れる、その11月13日まで見れるので、まあ、時間を見つけて見れたらいいなとか思っているんですけど、っていう配信イベントがありました。そうだから11月6日オーバーカム3と同じ日にあったんですよ。だから重なるなと思って舞台って重なるよなって思いながら購入したんですけれども、でも6日は本当にオーバーカムをもうだけを見る日にしようと決めてたので、オーバーカムの作品の世界にもう日付が変わるまで浸りまくりで、まあ、日付をが変わって何日か経って改めて興味ましたっていうのがありましたね。だから、そう、私ちょっと自分でも、まあ、不器用かなと思うんですけど、1日に1個以上見たら、ちょっと感動が、さっき見た作品とかの感動が忘れちゃうたちなんですよ。だからなんかなと思うんですけど、忘れちゃうっていうか 薄まっちゃうような気がして見れなくなっちゃう人なんですよ。なので本当にちゃんとそういう人な、何作も見れる人がすごいとかそういう人ってどうなのとかじゃなくて、私がそういうたちの人間なので、6日はもうオーバーカム一択で浸っていましたね。だから、っていうのありつつ、今現在11月でもこれからまだ、まあ、コロナが再蔓延する何番目の波かはちょっと分かんないんですけど、それもちょっと心配はされているんですけど、これからもうちょっとずつどんどん、今でも少しずつまた開催されるできるようになっているので、これからもどんどんエンタメがまた盛り上がっていってほしいなと思います。はい、ではでは後半は今日はこの辺で終わりたいと思います。FM Naha. Your radio station.米スクニコのミュージカルインザライフ、今週はそろそろお別れの時間が近づいてまいりました。今日はちょっと後半喋りすぎて時間がちょっと押してしまったので、はい、終わりの挨拶を先に言いたいと思います。この番組はラジオ FM 那覇 78.0MHz、 リスラジ、そして YouTube の FM 那覇のチャンネルより配信しております。ご質問やご意見ご感想などがありましたら780@fmnaha.jp 780@fmnaha.jp までよろしくお願いします。はい、あ、よかった、1分くらい余裕があるもうだから12月になったらクリスマスだなって思って、で年越しだなって思って、
あ、1年終わっちゃうなみたいなっていうのがここ最近数年間のパターンだったんですけど、でも去年と一昨年は本当に、一昨年はギリギリ大丈夫だったのかな、でも去年は本当にもうどこにも行けない年末年始を過ごしたので、今年はまあまあ時間があれば初詣とかも行きたいなとか思いますし、なんかご飯、誰かとご飯食べに行きたいなとかも思ったりします。だからどうぞもうこのまま新型コロナウイルス収束してくれますようにって願いながらもう過ごす日々でございます。なので皆さんも、あ、でも今ちょっとずつなんか、なんだろうな、抗体カクテルみたいなとか、この薬、特効薬かどうかはちょっと、ま、もう少し試験中だと思うんですけど、それが出てきたので、ちょっとずつ解放に向かっていったらいいなと思います。いい方向に向かっていったらいいなと思っています。ではでは、コメスクニコのミュージカルインザライフ、今週はこの時間でおいとまいたします。お相手は私、コメスクニコでした。 Thank you for listening. Good night and sweet dreams.